バイクジャーナリストの小林由紀です。今日はホンダの PCX150、3代目となりました新型 PCX150 を試乗しております。3代目、フルモデルチェンジということなんですが、まあ、見た目の、ね、イメージは、割と似ているかなと。でもフレームは全くそれまでのモデルと違いますし、外装もですね、ところどころというか至るところ、変わっております。今日はその辺をインプレするとともにですね、先ほど PCX125 も試乗してまいりましたので、その辺の違いについてもですね、インプレのお話をしていこうかなと思っております。今日はですね、この港横浜のあたりを走っておりますので、まあ、この市街地ストップアンドゴーという感じで走っておりますけれどもね。で、前のモデルと同じくですね、このバイクアイドリングストップ機構がついております。アイドリングストップは右のスイッチで、アイドリングさせる方向と、それからアイドリングストップを使う方向と、自分で選択することができます。今はアイドリングストップさせる方にスイッチを入れておりますので、止まるとですね、自然に止まるんですけど、急にねプスって止まるんじゃなくて、ストトトトってね、静かに止まる感じです。そしてさっき初めてエンジンをかけた時に思ったんですけどもね、エンジンの始動も、なんだか静かですよね。この頃四輪のエンジンも、そういったエンジン多いんですけども、始動の時のこの、静寂性というのをね、エンジンの、とか、それからインジェクションの作り方で、生み出してるらしいんですが、おそらくこの PCX もですね、そういった感じで、ふわっとエンジンがかかります。不思議ですね本当に不思議ですね。まずはちょっと小さく回ってみようかな。この PCX、パーソナルコミューターの頭文字を取って PC そしということなので、そしてですね、ちょっと前に流行ったビッグスクーターとはやはり一線をね隠す、というその小さな、若干、コンパクトな車体ですので、そのあたりをですね、この二輪の駐輪場にまず入れてみるということをやってみましょう。まず U ターンなんですが、ちっちゃく回れるかな。めちゃくちゃちっちゃく回れます。あちこちですね、まあ自在にこのコンパクトな車体からですね、自在に操れるっていうところがやはり PCX のいいところということで、ちょっとねバイクのを駐輪するみたいなシチュエーションをちょっとやってみようかな。駐輪スペースにゆっくりこう入っていくわけですね。ハンドルをかなりフルに切って、すごく、軽い、軽い車体をこう左右に振るときとか、ハンドル切ったままで曲がってもとても軽いです、はい。じゃあ戻って続きを。今回ね150はですね、白い車体をお借りしてるんですけれども、白い車体ってねやっぱり目立つのがまずいいですよね。そして、どんなこのシチュエーションにも似合うなって思います。そしてですね、これ、まあ、125も同じなんですけれども、少しこう目線を落とすとハンドルバーがね、まあ、結構ハンドルポストからニョキッと出てはいるんですけども、このまん丸いハンドルポストのベース、そしてハンドルポストそのもの、それからハンドルバーもですね、このクロームメッキが施されているんですよね。ですから結構ね、このちょっと視界を落としただけで、まあ、そのあたりクロームメッキってやっぱりちょっと高級な感じがしますよね。そして、このライダーの目から入るですね、情報なんですけれども、のミラーがねちょっとこう PCX ってフロント周りが少しスポーティーなイメージのデザインなんですが、このミラーもですねちょっとこうとんがったような感じで、スポーティーさを表してる感じです。でもこれねミラー結構ね
視認性というか広いですね。あの位置をしっかり合わせれば、なかなか、広めに、視界が後ろ方向に取れます。はい。そして、ライダーからこの見えるですね、メーター周りなんですけれども、小さなこのバイザーが、ついています。少しこう、高速道路は今日乗りませんが、風の当たりぐらいはこの後、トンネルに入ってから、インプレしたいと思いますけれどもね、ライダーから、見える位置よりずっと低い位置にですね、まあ、本当にメーターバイザーっていう程度ですね、ライダー側から見ると前から見るとも、あ、ずいぶん下までこれあるんですね、黒いこのバイザーはね、まあ、このここの中に潜るってことは、まあ、まずまあないので、このスモーク気味の、バイザーというかシールドというかでも、まあ全く、問題ないということですね。そしてこの、その下メーター周りなんですけども、125と同じくですね、デジタルメーターになっています。そして、まず真ん中にはですね、まあ、スピードメーターの数字がですねデカデカと出てますので、すごくね、もうちらっと目線を落とすだけでスピードがパッと目に入るっていう、ね、感じですね。でちょっと独特の数字の表し方ですね、あのフォントです。書体というのかな、ちょっとこの、コーナーをふふっと、すごい気持ちよくね、この寝かせ込み具合が、そうですね、リアタイヤが結構太いラジアルタイヤのスポーツバイクに乗っているような感覚に陥るような、少しですね、フロント周りはスポーティーなんですが、リアがどっしり、支えるような感じの、そんなコーナリング特性なんですけれども、さっきから思うのが、エンジン、かかっている時に、ライダーの感じる、まあ、振動ですね、これ単気筒なんですけれども、振動というものがだいぶ、少ないです。で少ないので、まあ、やっぱりそのあたりですね、おそらく疲労という意味では少なくなるのかな。ですし、よりたい、このリアサスがやっぱりしっとりしてていい塩梅ですね。ちょっとした段差っていうのもなんか滑らかに吸収してくれてるのがよくわかります。そして今ですね、トンネルに入ってきましたけれども、メーターね、これまた一段と視認性がいいし、液晶の、全体がですね、濃い青になって、そこに白い数字が浮かび上がってるんですが、そしてその下にですね、水色に PCX ってね、浮かび上がってて、なんかこうちょっと若干近未来的ではあるんですが、すごく見やすいメーターになっております。先ほどですね、125でもこの同じルートを走ったんですが、違いといえばやはりですね、まあ、パワー感がもちろん増すのは当然なんですけれども、音が若干太くなっている、ということで、まあ、そうですね、排気音、まあ、エンジン音もそうなのかもしれませんが、この若干太い、エキゾーストノートっていうのはね、より、少し大きいバイクに乗ってるんだなっていうような、感覚になれますなれます。でも150なんですよね。あ、で今ですね、またトンネルから出て海っぺりの道に出てきました。風をガーンと受けたんですが、さすがにやっぱり車体がコンパクトだけあって、ビッグスクーターとか、あとフルカウルのビッグバイクで、風を受けた時のようなね、車体ごと持ってかれるっていう感じは全然ないですね。うん、そして、先ほどもテストしたこの橋に
橋がですね、若干この勾配があるんですが、あ、やっぱりね、もう断然125よりは、この下のトルクというトルク感が、違いますね。あっという間に登ってしまったっていう感じがするのがこの150です。125はね、やっぱりあ、ちょっと開けとかないとっていうね、いう感じがあるんですけれども、ちょっと、か細さっていうところがあるんですが、やはりこの150の方はもう全然何も考えずに進んでくれます。これ一回 U ターンしますけれども、どんだけちっちゃく回れるか、せーの、キュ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 、おー、ちっちゃい、すごいちっちゃい、おうわー、もうちょっと広いところでね、キュキュって回るのもっと試したいんですけど、まあ、またこれ橋を玄関登りますが、まるで 250cc に乗っているそんな感じです。 150cc なんですけどね。でも前のモデルよりも、エンジンの、各所、見直しにより正常進化によりパワー感、出力カーブが少し見直され、それから車体が若干、軽くなりましたということでね、それもあって、より、力強さというか、余裕のある走りができるようになったということなんですけどもね、余裕といえばこの PCX、 なんとスクーターなのにね、ダブルクレードルフレームです。125も同じなんですが、通常スクーターというのはアンダーボーンフレームといって、1本ね、フロント、ステムあたりからですね、1本下の方にニュニュッとこう伸びるような、そういったフレームなんですが、これはエンジンを囲むような、ダブルクレードルというね、非常に、コストも工数もかかる、そういったしっかりしたフレームを使っているんですけれども、そのあたりやっぱりね、走りにね、結構キャラクターがね、出てるんじゃないかなと思いますよ。車体はすごく軽いし、ハンドリングもですね、軽いにもかかわらず、何かこうしっかり感を感じる、ような、そういったニュアンスがを感じられます。それはやっぱりね、この、頑丈な、このダブルクレードルという構造のフレームから来ているものなのかなと思うんですけれどもね。もう一度トンネルに入っていきます。やっぱりこの頃のねバイクっていうのは、規制もありましてとても静かなので、聞こえてくるのはこのカウルとヘルメットの、風切り音だけのような錯覚に陥りますけれどもねそしてこの、小さなフロントのフェアリング、なんですが、スクリーンといいますか、メーターバイザーといいますか、これは、125も同じなんですが、ヘルメットのそうですね、大体、若干この胸のあたりには風は来ます。ですがヘルメットこの顎のあたりからそうですね、シールドの上あたりには全く風は、どちらかに抜けてるという感じで、なので、まあ、日頃のですね、多少の長距離ツーリングをしたとしても、これは疲労は軽減されるのかなと、快適に走ることができるんじゃないかと思います。さあ、また、赤レンガ方面に戻ってきました。今ちょっと両足ついてみましたけども、私の足だとそうですね、両足出して母子球両方はちょっと厳しいかな。若干腰、お尻の位置を前に、お尻の位置を前にして、でそうすればまあ両足ね、なんとかつま先ではつきますので、というぐらいのシートコーンなんですけれども、まあ、なんといってもね、これ車体が軽いですから、ここまでの、
プチツーリングではありますが、信号待ちとかね、の時に何の不安もなく、右折待ちをしている時にね、ごくごく低速で、進むような時もですね、グラグラすることもなく、とてもこの軽さがですね、扱いやすさにつながっている、そんな印象を受けました。さて PCX の試乗インプレも終盤になってきましたけれども、全体的なこの印象なんですが、やはりこの PCX の、コンパクトで、そしてまあこれ、まあ、パーソナルなコミューターということなんですが、スポーティーさを兼ね備えたコンパクトな中型のスクーターということで、まあ、そのあたりですね、まあ、全体的フルモデルチェンジなのですが、イメージをそのまま踏襲して、そして進化させたのが、まあ、この3代目新型 PCX150 であるというところなんですけれども、まあ、なんといってもね、その軽さ、コンパクトさというところなんですが、例えばハンドルの位置なんかも、私ぐらいの身長160センチですが、体格の人間にとって、遠すぎず、そしてとても幅がですね、狭いですね。ですから、まあ、非常に車が混んでるようなところを走るにしてもですね、何かと、まあ、その気負うことなく走れるのかなというふうに思います。まあ、なんといってもね、この軽さっていうのはこうまたがった瞬間多分皆さん感じれると思います。センタースタンドを外すときとか、まあ、またがったとき、発進するとき、止まるとき、信号待ちするとき、そういうときにですね、まあ多分こう誰でも、かなり非力な人でもね、難なく使いこなせるんだろうなというふうに思いますけれども、